割烹料理店ののれんを背負うことを宿命づけられた俺。料理人の家に生まれ育ち、日々積み重ねられた歴史の重みを感じていた。そんなある夏の日、台風が俺の住む町を襲い、商店街を飲み込んだ。結果、被害を受けたのは俺が知っている、ある同級生の家だった。お袋にそのことを相談したら、ねえ、うちで住み込みで働かない？そうクラスメイトの親子を誘ったんだ。まさかこの後、あんな未来が待っているなんて。台風被害って結構大変だよな。取引先が被害を受けると、スレ主の店も大変だろう。続きはよ。この話は俺が高校2年生の時の話なんだ。ちょっと長いけど、よかったら聞いてほしい。俺の実家は商店街のすぐ近くにある割烹料理店で、俺はそこの跡取り息子。祖父母の代から続いており、俺で3代目。当時のオーナーは俺の父。父が調理長、母が女将、数人の従業員さんで回していたんだ。俺も将来の跡取り息子として、学校が終わった後の放課後とか休みの日とか、手伝える時に雑務とかホールを回していたんだ。一致、これを持って行って。わかった。ちゃんと季節の材料について説明もするのよ。わかってるよ。割烹料理店なので、季節の野菜などをふんだんに使っているんだ。地元でもかなり有名で、時々雑誌で特集が組まれたり、そういう有名な店なので、俺へのプレッシャーもすごかったんだ。それでも俺はこの仕事が好きだし、跡取りになるべく日々頑張っていた。そんなある日、俺たちの住む地域に大型の台風が接近したんだ。学校を終えて、店の休憩室に入ると母がいた。一致、お帰り。ただいま。今日はお客さん少ないんだね。台風が近づいているからね。うちも20時には閉めるよ。うちは料理屋なので21時頃まで開いている。しかし台風などが接近している時はいつもより1時間ほど早く閉める。お客さんや従業員の安全のためだ。用意ができたらホールに出てね。わかった。その後はいつものように店を回し、いつもより1時間早く閉めた。その夜は台風のものすごい豪雨でなかなか寝つけなかった。翌日、夜中のうちに台風は過ぎ去ったらしく、台風一過となった。うちは大丈夫だったみたいね。リビングへ行くと、母が朝食の準備をしていた。父がテレビをつけると、昨晩の台風の様子が映っている。雨の量がものすごかったらしく、年間の降水量を一晩で半分も超えたとか、すごかったんだな。そうみたいね。商店街の方も大変みたいよ。そうなの？商店街の方に住んでいるスタッフさんから連絡があったのよ。そうか、被害内容によっては今日は休んでもらった方がいいかもな。そうね。両親は台風の爪痕について話し合っている。うちはなんともなかったため、いまいちピンとこない。朝食を食べて、俺は学校へ。俺が通っている高校は自転車で20分ほどの場所にある。教室に入ると、窓際の席に女子がたむろっていた。どうしたんだ？一致、おはよう。おはよう。あれ、どうしたんだ？ああ、マナの家、昨日の台風の被害を受けたらしいんだよ。友達の言葉に俺は一瞬目を見開く。席に座っていたのはクラスメイトのマナで、周囲にいるのは女子たちだ。マナ、大丈夫？でも、これからどうしよう。結構ひどいのか？俺は何気なく聞くと、マナは深刻そうにうなずいた。うちは商店街の奥の方なんだけど建物自体が古いの。おじいちゃんたちの代から住んでいたんだけど。そこまで言って、マナは唇を噛み締めて、何かに耐えているような表情を見せる。ほとんど、半壊状態なの。半壊って、予想に反してマナの家の被害は壊滅的だった。いつもの台風だと思ったら、そこまでひどかったのね。女子たちはマナを囲み、慰めているようだ。今朝、母が商店街の方は被害がひどいと聞いたけど。半壊って家は大丈夫なの？今朝、起きたら1階が浸水していて、シャッターも風で壊れちゃってたの。うわ、それは、2階はギリギリ耐えたんだけど、それでも雨漏りとかもしてて、1階が八百屋なんだけど、シャッターが壊れたせいで野菜たちが水浸しなの。想像していたよりもよほど台風の被害は深刻なようだ。マナの家は商店街で八百屋を経営しており、うちとも提携している。
マナの家から直接野菜を仕入れているため、野菜が浸水したとなると、お店はもうダメなの？お母さんが言うには店は無理かもって。このままじゃここにも住めないから、引っ越しをしなきゃいけないかも。マナはぐすぐすとハンカチで涙を拭う。マナの家の野菜がダメになったとなると、うちに仕入れられる野菜も大変だ。何より、クラスメイトが困っている姿を見るのは心が痛い。親戚とかいないの？いないの。みんな遠方で。そうなんだ。このままじゃお仕事もできなくなっちゃう。マナは机に突っ伏して、泣き出してしまった。その姿はあまりにも痛々しい。俺はなんて声をかければいいかわからず、ただ見ていることしかできなかった。台風被害の浸水で家をなくすって辛いな。商店街だと家と店がセットなところ多いからな。マナの家がダメになったならスレ主の実家も大変だな。そうなんだよ。俺の実家は商店街から野菜や肉とかを仕入れているからさ。商店街の方にダメージが大きいと、うちも大変だ。でも俺はまだ子供で、どうすることもできない。なんとも言えない気持ちを引きずったまま、俺は家へ帰った。割烹料理店の方に顔を見せると、お客さんの数は少ないように見える。一致、おかえり。父さん、ただいま。今日はお客さん少ないね。ああ。みんな台風被害でそっちにかかりきりみたいだ。そっか。従業員の中にも被害が出た人がいるみたいなんだ。そう言って、父は重苦しいため息をつきながら俺を見る。一致、悪いけど、しばらくは手伝う日を増やしてもらえないか？わかった。とりあえず着替えてくるよ。ああ。一旦店を出て、俺は隣にある家へ。家に帰ると母が夕飯の支度をしていた。母さん、こっちにいたんだ。一致、おかえり。お客さんも少ないからね。いつも俺が帰ってくる時間は人で賑わっている時間だ。なので両親は店にかかりきりで、夕飯は大抵残り物が多い。商店街って、被害はどうだったの？俺の質問に母は眉根を寄せて、静かに首を振る。ひどいみたいよ。浸水した家も多いって。そっか、母の返答に胸がざわつく。一致が気にするなんて珍しいわね。どうかしたの？実は、マナのところも浸水したらしいんだ。母はすぐに思い当たったらしく、うなずいた。マナちゃんのところは八百屋さんだったわね。そうなの？母は商店街のどこと契約を結んでいるのか、全部把握している。それでさ、マナは親戚もみんな遠方で頼れる先がないんだって。あそこは確かお母さんとマナちゃんの二人暮らしだったわね。そうなの？そうよ。マナちゃんのところはお父さんがいないからね。そういえばうちに野菜を届けるとき、いつも二人だけだったな。なんとなく聞きそびれていたけど、母子家庭だったんだな。だから学校であれだけ泣いていたんだな。思い返すと、なんとも言えない気持ちで胸が締め付けられる。どうにかしてやれないかな。そうね。マナちゃんのところにはかなりお世話になっているし。うちは割烹料理店なので、季節の野菜をよく使う。母が女将になったあたりからマナの家と契約をしており、新鮮な野菜をよく仕入れている。ちょっと様子を見に行こうかしら。そう言うと母は料理を終えたらしく、エプロンを外し始めた。一致も行くわよ。俺も？言い出したのはあんたでしょ？そやまあ、確かにマナのことはどうにかしてやりたい。俺は制服姿のまま、母と一緒に商店街へと向かった。商店街へ行くと、あちこちで人が修繕をしている。瓦が飛ばされたところや、浸水で1階がダメになったところ、どこもかしこも台風の爪痕のひどさを物語っていた。マナの家は商店街の少し奥で、地面は泥水で覆われている。あれ、一致？マナ、大丈夫か？なんとか。マナは今にも泣きそうな顔をしている。私とお母さんは大丈夫。でも家が。マナの家は周囲に比べて被害がひどかった。古い青屋らしく、水だけじゃなく風の被害も受けている。母はその様子を見ながら、マナに言った。マナちゃん、よかったらうちに住み込みで働かない？住み込みですか？マナちゃんの実家には大変お世話になったからね。お母さんに聞いてみないと。するとそのタイミングで奥から女性が出てきた。あら、サナエさん。どうされたんですか？陽子さん。心配だから様子を見に来たのよ。出てきたのはマナの母親だ。マナちゃんからね、
浸水被害が大変って聞いてね。うちの息子も心配しているから様子を見に来たんです。そうだったんですね。陽子さん、よかったらマナちゃんとうちで住み込みで働かない？母はマナに言ったのと同じ言葉を言った。早苗さんのところで？ええ。こちらの八百屋さんには大変お世話になったので、家を建て直すまででもいいんだけど、どうかしら？そこまでお世話になるわけには。マナの母は遠慮がちに断ってきた。家ならうちに母屋があるし、そこでどうかしら？母屋？祖父母が住んでいたんだけど、今は誰も住んでいないんだ。でもいいのかしら？お世話になったからね。そういえば陽子さん、前に何かの資格を持っていると言ってなかった？結婚前はレストランで働いていたから、調理師免許なら持ってるわ。その言葉に母の目がパッと輝いた。それなら、その腕、うちで活かしてみない？母の提案に押され、マナの母親は少し考え込む。マナちゃんのためにも、どうかしら？そうね。マナのため。マナの母親はマナをちらりと一別する。でも、本当にいいんですか？いきなり2人も増えて。全然大丈夫よ。住まいはうちの敷地内にある母屋でいいかしら。はい。じゃあ荷物を持って、行きましょうか。母の提案にみんなうなずく。その後、無事だったものを持ち出し、マナたちは俺の家の敷地内に住むことに。スレ主母強い。野菜でお世話になっているし、名前で呼び合うほど母親同士も仲いいんだな。確かにな。見捨てられないところは親子そっくりだ。確かに俺のこの性格は母に似てるかも。マナたちは俺の家の敷地内にある母屋に住むことになった。こっちの部屋を使ってくださいね。ありがとうございます。私たちは隣の家に住んでいるので、何かあれば。はい。早苗さん、本当にありがとうございます。いいんですよ。じゃあ片付けが終わったら早速いいかしら。はい。マナちゃんもうちでバイトをしてもらいたいんだけど、いいかしら。はい。頑張ります。陽子さんは私と一緒に来てね。一致はマナちゃんに教えてあげて。わかった。ある程度の片付けを終えて、俺たちはまず父の元へ。お父さん。今日から陽子さんが入ってくれることになったわ。おや、陽子さんとマナちゃんじゃないか。おじさん、こんにちは。今日からお世話になります。はい。妻から聞いていますので。父は何事もなく受け入れた。どうやら母がいつの間にか手回ししていたようだ。こういうところは本当に早いな。陽子さんは調理師免許を所持していると聞きましたが。はい。結婚前まで調理師として働いていたので。それならうちの厨房の野菜の皮むきやサポートをお願いしてもいいですか？わかりました。一致、マナちゃんにホールを教えてあげてね。わかった。マナ、こっち。そのまま俺はマナを連れてホールへ。夕方を過ぎているけど、お客さんの数はそこそこいる。俺らはここで出来上がった料理をお客さんのところに運ぶ役割だよ。うちは割烹料理店だから、料理の説明を求められることがあるんだ。そういうのあるんだね。野菜はマナのところで仕入れたのがまだ残っているから、多分それについて聞かれると思うけど、できそう？野菜の説明なら得意だから大丈夫よ。さすが八百屋の娘。そこは俺よりも知識が多そうだな。それからマナはうちのホールで働き始めた。八百屋で接客業をやっていたおかげもあり、すぐに慣れてくれた。マナちゃん、接客がうまいわね。母はマナの様子を見ながら目を細める。マナの接客はかなりうまく、常連さんたちからも褒め言葉が飛び交う。マナちゃんは接客がうまいな。ありがとうございます。まるで若女将みたいだな。私なんてまだまだですよ。マナは照れたように頬を絡める。女将も安泰じゃない？そうね。マナちゃんならいいかもしれないわね。母の言葉にマナはびっくりしたように目を見開く。母さん、からかうなよ。あら、母さんは本気よ。もう、マナ、ごめんな。認めてもらえたみたいで嬉しいから大丈夫。そう言ってマナは嬉しそうに笑った。その笑顔を見て、俺も少しだけ笑う。それから俺は少しずつ、マナを意識するようになった。常連さんナイス。スレ主母もまんざらじゃない感じがいいね。確かにスレ主が継ぐなら、お嫁さんは必須だよね。みんなしてから買わないでくれ。めちゃくちゃ恥ずかしいから。けど、俺たちの幸せはそう長くは続かなかったんだ。
マナたちがうちで住み込みを始めて数週間が経った頃、俺たちの高校は夏休みに入り、俺とマナは朝からアルバイトに勤しむ。普段は夕方からだけど、休みの日は朝からがっつりシフトに組み込まれている。そんな時に事件が起きたんだ。いつものようにホールを回していると、急に大声が。すると母が急いでホールへ。マナちゃん、お母さんが倒れたわ。マナは急いで厨房へと向かった。俺も行きたかったけど、二人も抜けると大変なので残ることに。少しすると救急車のサイレンが響き、店の中へ。どうした？常連さんたちが不安そうに見つめていると、奥から運ばれてきたのはマナのお母さんだ。お母さん、しっかり。母さん、マナのお母さんどうしたんだ？急に倒れたらしいの。心配だから付き添ってくるわ。お店はお父さんと従業員のみんなで回せるわよね？大丈夫だけど。じゃあ頼んだわよ。そう言って母はマナと一緒に救急車へ。残された俺たちは、店を回すしかなかった。一体何が起きたのか、気になるけど店を閉めるわけにはいかない。その日の夜、店を片付けているタイミングで母とマナが帰ってきた。マナ、母さん、大丈夫だった？俺が聞くと、マナはこれでもかと落ち込んでいる。母はマナの肩を抱き、慰めていた。どうだったんだ？先にお店を閉めましょう。母にそう言われ、俺たちは閉店の片付けを進めた。片付けを終えて、マナを連れて家へ帰った。お母さん、過労で倒れたみたいでした。過労か。これまでの疲れもあったのかもしれないわね。少しの期間、入院した方がいいらしいわ。明日入院の荷物届けに行ってくるわ。わかった。頼んだよ。お医者様からは今後は無理をさせない方がいいって。それなら仕事内容を少し変えた方がいいかもしれないな。そうね。両親はどんどん話を進めていく。すると黙って話を聞いていたマナが声を上げる。私、高校辞めます。マナ、それは。お母さんはお父さんが亡くなってからずっと私を育ててくれました。今度は私がお母さんを守りたい。だから高校を辞めて外で働きます。マナはきっぱりと宣言するも、母はそれを手で制止した。マナちゃん、落ち着いて。でも、あなたはまだ高校生で、未成年でしょ？それに何もスキルは持ってないでしょ？母の言葉にマナは押し黙る。あなたはまだ学生。学業を続けなさい。これからの生活のことは安心していいから。そうだよ。マナちゃんはちゃんと高校を出た方がいい。両親の言葉にマナは顔をくしゃくしゃにする。何も心配しなくていいから。せめて高校だけは出た方がいいわ。でも、それじゃお母さんの入院費が、それぐらいうちで出すわ。マナちゃんも陽子さんも、大事なうちの従業員なんだから。母の言葉にマナは涙腺が決壊したのか、ボロボロと泣き出した。隣に座っていた俺はその背中を撫でることしかできなかった。台風の被害とか、新しい環境とか、色々あったんだろうな。従業員が倒れたとなれば、守るのが雇用主だからね。すれ主両親すごすぎだろ。店が繁盛するわけだよ。両親は色々な経験があるから、すごいんだ。だから俺も店を継ぎたいって自然と思ったんだよ。その後、マナのお母さんは仕事の時間を少し減らすことに。それでも賃金は以前と変わらず、二人が暮らせる程度はあった。同じ頃、再び俺たちの町に台風がやってきた。今回も前回の日じゃないものがやってきてしまった。今回も割烹料理店は無事だったけど、商店街にはさらなる被害を受けることに。それまで、なんとか店は回っていたんだけど。どうしましょう？厨房に行くと、両親が珍しくなっていた。どうしたの？実は。両親が言うには、今回の台風の被害は前回とそう変わらない。ただまだ復興中だったこともあり、今回の台風でダメになった店が多いそうだ。しかも大半がうちと契約している店で、大ダメージを受けることになったのだ。取引先がなくなると、仕入れ先もなくなるからな。そうね。仕入れ先がないと、当然店には食材がなくなる。どこの取引先も俺が生まれる前からの長い付き合いだとか、また一から探すのは労力をかなりかけることになるわけだ。マナちゃん、どうかした？いつの間にか俺の隣にマナがいた。他のお店も今回の台風でダメになったんですか？そうなんだよ。
どうしましょうね。するとマナはぐっと拳を作り、口を開く。なんとかできるかもしれません。なんとかって？野菜であればすぐに配達可能です。どういうこと？お父さんに教えてもらったことがあります。八百屋には八百屋のルートがあるって。そう言ってマナはポケットからスマホを取り出す。電話帳を開くと、いくつかの名前が載っている。こちらの農家さんなら直接契約が可能なはずです。ここって確か結構有名な農家さんじゃ。はい。両親と仲がいいみたいで、何かあったら連絡をくれと言われまして。すごい、これならなんとかなるかもしれない。マナちゃん、いいの？はい、お世話になっていますし、せめて恩返しをさせてください。マナの言葉に母は目尻を細める。ありがとう。嬉しいわ。その後、両親はマナが教えてくれた農家に連絡。直接契約を結べることとなったそうだ。仕入れた野菜はどれも新鮮な上に、初めて使う食材も多かった。どれも使ったことのない新しいものばかりだ。すごいわね。これを使えば。そうだな。マナが教えてくれた農家のおかげで仕入れた新しい野菜。それらを使った新メニューはなんと店で大人気となった。それまで減っていた客足も、これを機に戻りつつある。マナちゃん、本当にありがとうね。いえ、少しでも恩返しができてよかったです。とても助かったよ。さすが八百屋さんだね。両親のおかげです。それでもあなたが教えてくれたおかげよ。ありがとう。母のお礼の言葉にマナは少し、はにかむ笑みを見せてくれた。その日の夜、二人で片付けをしていると、マナが俺に聞いてきた。一致は高校を卒業したらどうするの？俺はここを継ぐ予定だよ。大学とかは行かないの？行かないかな。早く店のことを覚えなきゃだし。そうなんだ。マナは、床掃除をしながら、俺は尋ねる。するとマナは口元を緩ませながら、嬉しそうに笑う。私ね、お母さんと同じ調理師を目指そうと思うの。調理師か。うん。マナのお母さんは倒れて以降、仕事の量を減らしてもらっている。仕事の量が減ったからなのか、疲れの色もだいぶ薄まっていた。たまに厨房で顔を見合わせると、優しく微笑んでくれるんだ。私、ずっとお母さんと二人で暮らしてきたから、お母さんみたいになりたいの。そうか。いいじゃん。俺も両親の背中を見て育った。割烹料理店のオーナーってすごいプレッシャーだけど、両親を見て育ったから、あの両親を超えたいという気持ちもある。だからマナの気持ちはよくわかる。じゃあ卒業したら専門学校に行くの？でも夜間を選ぶ予定だよ。普通に昼間の学校じゃないの？夜間もあるんだって。昼間はここで働く予定だよ。おばさんはそれでいいって？お母さんにも聞いたらね、昼間の方がいいって言われたんだけど、お金のことを考えたら働きながらがいいかなって思って。そうか。マナがそう決めたのなら、仕方ないか。マナが決めたなら俺は応援するよ。ありがとう、一致。でも絶対無理するなよ。何かあれば俺に言ってくれよ。俺の言葉にマナはクスクスと笑う。なんか一致、お兄ちゃんみたい。そう？頼もしいね。ありがとう。マナはニコッと笑い、その笑顔に俺はドキッとしてしまった。何かいい雰囲気だね。でもお兄ちゃんみたいって言われたら可能性低すぎない？確かに、スレ主ガンバ。うるせえ。まさかそうなるなんて俺も思わなかったよ。その後、俺たちは高校3年生に上がり、変わらずバイトと学校生活に勤しんだ。その間、俺たちの関係性は少しずつ変化していった。と言っても、大々的に変わることはなく、仲のいいクラスメイトだ。そして高校を卒業後、俺は実家の割烹料理店を継ぐための修行が始まった。マナは宣言通り、家から通える範囲の夜間の調理師専門学校へ。本当に夜間でいいの？昼間でもいいのよ。大丈夫だよ。夜間の方が私は好きだから。マナのお母さんは最後まで昼間の学校を、と言ったけど、マナの意志は固かった。結局、マナは昼間は家でバイト。夕方頃に上がって、そこから夜間の調理師専門学校へ。その間、俺はなるべくマナのサポートに徹した。マナ、大丈夫か？無理してないか？一致。大丈夫だよ。ちゃんと寝てるか？顔色悪いぞ。
ちょっと眠いんだよね。今日は学校休みだろ？早めに帰って寝てこいよ。マナは頑張り屋なので、少しでも目を離すとすぐに無理をしてしまう。やっぱり一致、お兄ちゃんみたい。な。えへへ。同い年なのにね。マナは疲れた顔で笑うと、そのまま住んでいる母屋へ向かった。ありがとう、一致。お疲れ。俺はこういう風になるべくマナのサポートをするように。マナから見れば俺は兄的立ち位置だけど、俺からしたら違うんだよな。まあこの気持ちを伝えられるかどうかはわからないけど。お兄ちゃんみたいっていうのを突破するの難しそう。まあ行動的には確かに兄っぽいな。やべえ。あんまり言わないでくれ。ある時、仕事を終えた夜に母から提案された。一致、たまにはマナちゃんと遊んできたら？夕飯を食べながら母は言う。いいの？二人とも高校時代からずっとうちでバイトしてくれていたからね。たまの休みも勉強していたからね。そうだな。遅くなったけど高校卒業祝いだ。父も同意してくれた。翌週の土曜日、俺たちは両親から休みをもらい、少し遠めの遊園地へ行くことに。マナ、休みの日に遠出して大丈夫だったか？眠いとか。もう一致は心配しすぎ。私もたまには遊びたいよ。マナはぷくっと頬を膨らませる。それならよかった。じゃあ今日は楽しもうな。その日、俺たちは遊園地をたっぷりと堪能した。いつもなら翌日は仕事なんだけど、両親は気を利かせてくれた。俺とマナは初めての2連休を味わったのだ。2連休の後半は近場のショッピングモールへ出かけたりした。それからもちょこちょこ両親は俺たちに休みをくれた。おかげで、仕事場でしか見ていなかったマナの新しい一面を俺は知ることができた。マナの好きなものとか、苦手なものとか、いろいろ。そして月日はあっという間に過ぎていった。その日、俺はずっと前から心に決めていたことをマナに伝える予定だ。仕事を午前中で切り上げられるように両親に頼んで、俺は準備を進める。夕方頃、俺はマナを誘った。マナ、夕方から用事ある？用事？ないよ。じゃあちょっと出かけない？いいよ。俺はちょっといいレストランを予約しておいた。ちょっといい場所に行くからおしゃれしてね、と言っておいたんだけど、初めて見るマナのドレスアップ姿に俺はドキドキが止まらない。お母さんに聞いたら貸してくれたの。そうなんだ。どうやら俺がやろうとしていることは両家の親に筒抜けのようだ。なんだかこういう格好、すごい照れちゃうね。すごい似合ってるよ。俺の褒め言葉にマナはボンと耳まで真っ赤になる。その反応に、俺は心臓のドキドキが止まらない。ありがとう。そう言って微笑む姿はめちゃくちゃ可愛かった。飲食店にいるため、メイクは薄めだ。しかし今目の前にいるマナはきっちりとメイクを施している。正直に言えば、今まで見た中で一番綺麗だ。料理はコース仕立てになっており、次々と運ばれてくる。普段から割烹料理店で働いているため、俺たちは味の感想を述べ合う。そして料理も終盤に近づいた頃、俺たちのテーブルに運ばれてきたのは2人分のケーキ。ケーキには大きくハッピーバースデーと書かれている。これ？マナ、今日誕生日だろ？おめでとう。俺たちの前に置かれたケーキを見て、マナは目尻に涙を浮かべる。本当にいいの？それからさ、俺はぐっと拳を握りしめる。俺、マナのこと好きだ。俺の告白にマナは再び目を見開く。ずっと好きだった。高校時代、マナがお母さんみたいになりたいって言った時、俺はずっと支えたいと思った。マナの笑顔を見ると元気がもらえる。一緒にいると心が落ち着くんだ。俺は、マナを妹みたいに見たことはない。俺の言葉に嘘はない。ずっと一人の女性として好きだった。一致が私のこと。マナからしたら俺は兄に見えるかもだけど、俺はその関係性から一歩先に進みたいんだ。俺の言葉にマナは刻々と頷く。私も、一致のこと、好きだよ。本当？だってずっと兄みたいって。照れ隠しに決まってるじゃない。私だって一致と一緒にいてずっとドキドキしていたんだよ。マナは頬を染めながら頷いた。よかった、俺の片思いじゃなかったんだ。私もずっと好きだったから、タイミングがつかめなかったの。そっか。安心した。最高の誕生日プレゼントになったよ。ありがとう。どういたしまして。
こうして俺とマナはやっと交際へ発展した。おめでとう。照れ隠しでお兄ちゃんみたいか。確かに距離が近いとそうなるか。よかったよかった。マナにちゃんと意識されていてよかった。ありがとう。その後、マナは無事に調理師専門学校を卒業。同時に調理師の資格も習得して、俺の店に就職してくれた。それから俺たちは交際を重ね、1年後、俺とマナは籍を入れて、めでたく結婚式を挙げることに。結婚式は店を貸し切って行われることとなった。やっと一致とマナちゃんが結婚するのね。長かったな。二人とも、本当におめでとう。本当。一致くん、マナのことお願いね。そう言ってマナのお母さんは目に涙を浮かべ、ハンカチで拭う。もうお母さん、泣かないでよ。だって、あんなに小さかったマナがこんなに立派になって、本当に嬉しいの。ほろほろとマナのお母さんは泣いている。任せてください。ずっと守り続けます。マナのお母さんは、ずっと一人でマナを守って育ててきた。だから今度は俺がマナを守る番だ。俺の言葉にマナのお母さんは涙を拭いながらうなずく。よろしくお願いします。そう言って深々と頭を下げた。マナちゃんも、一致に何か嫌な目に遭わされたらすぐに言ってちょうだい。わかりました。母さん少しは息子を信用したら？してるからこそ言うのよ。頑張りなさいね。そう言って母は俺の背中をバシッと叩く。お、この料理はマナちゃんが作ったのかい？そうなんです。ぜひ食べていってください。結婚式の場で提供された料理は、マナが作った料理ばかりだ。専門学校で磨いた腕を披露したいと言って、うちを貸し切ったんだよな。どれも美味しいよ。本当ね。マナちゃんがうちに就職してくれて本当に嬉しいわ。本当だな。これからも頑張ります。マナはニコッと微笑んだ。それからは俺とマナが主体となって店を回すことに。もちろん両親も一緒だよ。それでも以前よりも連携できている感じがするんだ。ちなみに俺は家を出て、マナたちが住む母屋に移り住んだ。マナがお母さんのことが心配だって言うからね。一致くん、これからもマナのことよろしくね。はい。俺の方こそよろしくお願いします。これからも家族でこの店を守っていきたい。そしてゆくゆくは俺たちの子供ができたらいいな。スレ主たちの店行ってみたい。マナの作る料理めっちゃ気になる。近くに行ったら絶対食べに行くわ。スレ主結婚おめでとう。いかがでしたか？良ければコメントで感想を教えてくださいね。高評価、チャンネル登録もお願いします。